ンビニ寄ろうかな。ちょっとねコンビニ寄って休憩してね、行きましょう。今ね、六甲山から降りてきたとこですけどね、これから七曲り抜けてね、西宮の方 に、まあ、に宝塚か、宝塚の方にね入っていこうと思います。20って書いてある。ここもナンバリングしてあるんですね、カーブごとにね。地形が面白いところがあるんですよね。どこだったかな、この そっちに見えるね、対岸。ちょっとね、今進行方向と逆なんでね、右側の崖の向こう側にね、内側からだとちょっと見えないかな。有馬温泉にね通じるこの辺の道はなんか面白いですよね。
から見えるね。岩がね、岩肌がむき出しになったね。そこの下行けるんかな。台湾行った時もね、なんかこんな地形のとこありましたよ。これ面白いですね。おお、木がなんか落ちてきたぞ、上から。びっくりした。これか。うん。あ、私有地だって。尼崎信用金庫。ちょっとね、Uターンさせてもらおう。このなんか上の橋みたいなとこ歩けるといいけど、無理だねあれはね。それではね、皆さん動画の方ご視聴ありがとうございました。またよろしくお願いします。